はい、カット。ダメですよ、それじゃもう全然観客に気持ちが伝わんないですよ。じゃあどうすれば。馬場先生はもっと元気よく、神山先生もっと自然に、二俣先生はもっと笑顔で、犬塚先生もっと声出して声を、ワニブチ先生は素晴らしい。ありがとうございます。分かったね。はい、はい、あの皆さん一体何を。余興の練習です。来週我が校の卒業生の結婚式がありましたね。我々披露宴で余興を頼まれたんですが、スピーチや歌じゃ芸がないじゃないですか。そこで教頭が熱血学園ドラマ風の寸劇を考えられたわけですね。題して泣き虫先生の学園大戦争。さすが教頭、ナイスアイデア。発想が天才的です。いや、私昔ね、東十郎っていう芸名で演劇をかじってたんですよ。かなり寒いですよね。すんばらしい。え、教え子のために皆さん一丸となってたわけですね。私も結婚式に呼ばれた暁には皆さんを見習って一旗あげられるよう頑張ります。おう、教え子の結婚式か。早く出てみたいな。熊とかなさそうだな。よし頑張るぞ。ファイト。おはよう。ここいいじゃん。ゴンドラがあるよ。マキちゃんできない。お前ら誰か結婚するのか。学生結婚なんてちょっと早いんじゃないのか。あー、ダンダ、ダンダ、タキ、俺、土屋、ワン、ヒューガか。ニャン。